お笑いタレント千原せいじ、55が8日までに自身の YouTube チャンネルを更新し、怒る高齢者に苦言を呈した。千原せいじあり吉弘行きの猿岩石、元相棒、森脇和成との2ショット披露スタッフから、新幹線が遅延して、おじいさんが駅員に詰め寄る光景を見ました。おじいさんばっかり怒るのはなぜだと思いますか？という質問が寄せられた。これに、政治は民度が低いからや、じじいって民度低いからさとばっさり。また、新幹線が1時間2時間遅れようが、誰もお前のこと待ってないし。じいさんって自分のことすごく過大評価し天然な。ゆっくり来いや、と語っていた。